これから皆さんにお見せするのは、宮沢賢治さんが作った種山ヶ原の夜という舞台劇を絵にした物語です。種山ヶ原というのは、北上山地の真ん中の高原で、雲や雨や雷や霧はいずれも、もうすぐ起こってくるところです。800頭もの馬が放牧されている広い牧場もあります。その種山ヶ原の片隅で夜明けとともに草刈りを始めようと焚き火を囲んで一晩を過ごしている人たちがいました。まだ少し風の向きが変わったようだな。晴れるみか。なに、当てにならねえんだんす。夜明けつかぐずもんな。風もブラブラと行ったり来たりするもんだもんす。とにかくずいぶん寒くなった。下晴れるかもしれねえっちゃ。こう寒くなって風も西に変わりんば。なーに、当てにならねえだっちゃ。ちんなのひぐり型の虹も灰色だったしさ。ほに、朝虹暗くて夕虹上がれば晴れって言うんだな。あもんじゅ、そう言うんだなす。ふるったってはぁ、たかで知りだもんだな。そんなんす。まんず夜明けで、もやだんだんね溶けて、お日さんは出はって、草銀が見てきたら、その時はみっきもんだと思わねえねんす。晴れるさえしたりば、朝見せ前に笹長根の入りぬずまんで大丈夫だな。はあ、うないからキスケは来るか？来るってさ、キスケもカッコも来る。昨日朝も来るながってバダバダだったんとも、おがんぼの草取らねえねえってさ。それでは、はあ、少しばかり振っても大丈夫だ。なんでや、ニボキバド今頃。ヒメで飛んできたのだべか。きっと思って、そんだな。だ。じゃあ夢ながらぐっさり眠ってらな。小輪くさかだってありてくたびれだべも。小輪くの木口さんあるげ人だもな。なじょなかげでも別段西軍でもなせてこい振るましてさっさとあるぐもな。この春ない。俺、あのインディザガイの乾面地の教会案内してあれたもんな。したればやっぱり早いんだな。俺も荷物もはしょってらったのも、家で続かねくなって、笹の葉こどってくじさあでたもんな。したれば少年か俺のことを振り目で笑ってよ。笑わいたっちゃ。あの人、笹んどのどこ払い下げできんべか。さあ、あそこ払い下げできるんだば、はあ、それ見ずもあるせ。今年の冬は楽んだ。炭も下がったんだな。うん。なんとか頼んで、笹の払い下げでもらねねっちゃ。本人さ、前の斎藤さんだば、はあ、いかったな。ああ、ねごれ酒飲ませると、喜んで、きたきたっと飲んで、音はこっちの言うようにして聞いたったんだもんな。バルコック、バララギ、ブランド、ブランド、ブランド、ラーメティングリ、カルラクの、サンの、サン、サン。
また来たな。肌は火に迷って眠りに飲んだな。やっぱり人なずがしいのさ。人にも鳥にも同じだな。この切りゃよっぽど老け神もや。馬子もみんな今頃はいさえ息づいたな。今年は遊具一匹も見ねえくなったのも願ったな。うん、おととしな。な、あの時いだったが、あの夕日山の方さ出会って気がしてらったサラブレッドの馬子よ。ええ馬だったのも一生不遇だな。あの馬頻度な俺は見だっちゃ。どこんでどこんでよ。どこにいだったってあの馬か。ログハランでよ。何してら何してらんだいあの馬か。やっぱり少しべっこんでな。肥料の車引っ張ってらっけ。むぞねえな。やっぱり仕方ねえんだな。なんだ。来てんだな。どこの馬だべ今頃。一匹もいたはずはねんべ。じゃ、起きろ。馬いた、起きろ。え？馬だか。そんだよんだっちゃ。迷ってきたんだな。来てえんだな。おら、聞き願ったな。風が草の音でねがみが。そんだかもはあ、それに、山津もな、えぐいろいろの男をするもんだもんや。うまんだ。うまんだ。はあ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 。なね、馬の話してて、完全に馬の声に聞き頼んだ。笹んどのどこの払い下げ出願してもいかんですか。ああ、いいだろ。許可になるんですか。俺にはわからないよ。もし許可になるとしたら人棚何本ぐらいでいかんですか。俺にはわからないよ。人棚5円ぐらいでいかんですか。俺にはわからないよ。笹野の長にしたならの木ばかりになったすか。ならの木だけじゃなかったようだよ。柏の木だのもあったたものな。柏の木もあったようだな。そうすれば一棚ご縁ではたげな。お前は一体何を言ってるんだ。払い下げするもしないも何もこっちでは言っていない。
お前は少し山ぶどうを食いすぎたな。はでな、山ぶどう食うずどよう門だったびか。はでな。ん？うん？ああ、びっくりした。なんだ、奈良の木だな。よろずもな、ハドだの、タガだの、眠るもんだもな。よろずもな、ハドだの、タガだの、眠るもんなずな、何のことだ。ハドンダのタガダの眠るもんだたて、今夜でねえから、スカダネガビ。今夜でねえど、そんだほねな、何故おるんだめ。そうさな、おひさんのえら、忘れ草の花っこのようだはんて、まんず十一ずつ前のみが。ほにな、お日さん寝がんいるんだな。なんたら今日の空、ひょんたに青黒くて、海みたいなべ。雨上がるんでさ。ほにさ、きんな、雨降ったったな。そうすんば、今日は、きんなの続くだべが。今、今日の昼間さ。草刈りしてしまったったみが。キスケだの、格好だの、来てしてしまったけじゃ。すっかり終わったたな。まんず、いがった。この風は吹いでいぐっつど、カムチャッカで下げあとれるな。下げずもな、銀の焦げらおがってるな。下げの焦げらはずいぶん課題もんだじゃい。朝まだれば、笹長根の上の雲は下げの焦げらよりもっと光るっちゃ。この風は吹いでいぐっつど、カムチャッカで下げあとれる。なんだか、うなだの話はわぎわからねっちゃ。さっぱり、ぼやっとしてて、雲みたいになっちゃ。当たり前さ、こったに雲かかってきたもの。ほにな、ずいぶんもやふきゃくなってきたな。お日さんもまんまるっこくて、白い鏡みたいんだ。うん、お日さん丸っこくって銀の鏡だな。あの雲真っ黒だ。ほう、お日さんの下走る走る。まだ降るな。早く草刈ってしまわねえにゃ。キスケだのカッコだの来て先たすっかり終わったっけじゃ。本当にそんだったみか。なんだか、おりゃ忘れてしもったまや。本当はおら知らねえっちゃ。草など買ったがからねが。本当はおらは知らねえっちゃ。ほう、まだおじさん出会った。もやかがれば、おひさん、げんがげんがの鏡。真っ黒雲をくれば、お日さんぽっと消える。真っ黒雲を言えば、天の岩と。天の岩との弱気で、熱天空ねえでませば、天つかみ、国つかみ、ほだすぐ草は出せそげ、花咲く草は下げそげ。なんだ、そいつはカムラなか。
何でもいがべっちゃ、うなだいずれ何さでも何度かかんどかなつけてひとまどめにしてひくぐっておう気だもな。バタンを描くのは面白いな。面白いな。こないださっぱりなくなったもんな。だりゃだってもせっかく来てて勝手しでいのことばっかり乗ってくんだもんな。権現さんも踊るとこでなくべっちゃ。権現さん喜ぶぞ。本当に面白いな。くじあんぎあんぎと開いて風だのコッパだのぐるぐると回して鼻歩くもんな。なんだかなんだの話は夢みてえだっちゃ。当たり前よ。もやあんたにかかってきたもの。そったな話も夢みてえんだ。さきたも俺はそったなこと聞いたような気がする。初めて聞いてね。前にもあったと思うんだもや。夢相撲な。そういえば今夢が来たいんだな。全体おら草刈ってしまったたびが。おらはおべだ。おらはわかる。おべだらどうかおひねが。本当におら草刈ってしまったたか。おらはおべだ。おらはわかる。草を刈ったが刈りゃながも、さっさ堂の長根の根っこのあだり、払い下げるが下げながも、おらはおべだ。おらはわかる。さっさ堂の長根の根っこあだりたら、払い下げが払い下げるずが、どうがおひねが。おらはおべだ。おらはわかる。なんぼおべでもうっかりおへね。どうがおひろ。なんじゅうひんばおひる。おらはおへね。うっかりおへね。いっちゃ。ほんだらおひねってもめんどくさい。ごしゃだごしゃだ。すっかりごしゃだ。ごしゃがねっちゃ。おひだらいがんべ。そだらおへらはんて一つ剣ばい踊れ。わがねっちゃ剣もねす。そだらうだえ。どこや。夜風のどこよ。少しだけだぞ。よかんぜいとどろけ、ひのきはめんだり、月はいそそぐ銀のやなめ。ここまででひがめ、おひろ。わがねっちゃ、おきおまでもやでねで。おひろ。そだらひとつ、おらと約束しねが。なんじゅうなことさ。草子このこらいばかりむしれ。草むしって何するのや。約束すずきは草むすぶんだっちゃ。そんたなごど当たったか。あるってさあ、めいめいしてわりゃのすぎないように結ぶ子だ。あ、忘れてらった。全体何の約束すのんだった。その約束な、笹戸の長根下、うな、小林区から払い下げしたらな、一本も木切らにあってよ。俺、笹戸の長根下払い下げしたら、一本も木切らねえこと。一本も木切らねばは、山、いつまでもこもんとしてでいいな。水っこもわぐんだ。スターンってそれでいいようだな。それにもなんだかどんだかひょんだな。一本も木切らねば山こもんとしてる。それでいいのだな。山こもんとしてれば立派でいいな。立派でいいんだども、ただ住み上げ山さえ行く水はぬかるくて悪いな。
ありゃ、なんりゃ。笹戸の長にした払い下げして、おら住みやぐのんだった。わあ、やんだっちゃ。せっかく払い下げしてで、杖一本も切らねえにだら、はじめから払い下げねばいかんびっちゃ。バカくせちゃ、こんたなもん。なんでもな、長にしたの南側に井戸があるな。水怖いでるあの場所。あげんびもいっぱいおがるしな。あそこのあげんびなばとろーっと甘くてみずみずしいな。ケーキしちまうずと食いねぐなるな。キノゴもいっぱい出るっちゃ。折り目に網の目ハギボだし、栗の木もあるし、山ぶどうもほがるっちゃ。春になるつど桜も咲く。あそこだけなんは切らねくて残してでもいいがな。なんだ、そうだ。でも安く払い下げてもらえねばは、全部切らねばなんねえな。そんならそれでもいいべ。切った木は大事に使ってきらえ。すみやげんばいがべ。ほう、なんだか曇ってきたな。お日さんも見えねえす。まだ降ってってくるの。はでな、俺草買ってしまったったみが。やめろったら今頃、さきたすっかり買ってしまったっけな。買ってしまったら早く餌持っていかねえにゃ。濡らすと悪い。探してみねが、そこらにあんべや。どこさ、おいだっけな。たねやまがはらの雲の眺めかった草はどこさが、おいだが忘れだ。雨降る
にってらな。日もさっぱりきでらな。さあ、すっかり晴れだ。おぎれっちゃ。ああ、晴れだ晴れだ。天の川すっかり曲がってしまったな。あれ、金善さん、あそこさ、おんでやってら。あの、おっきな青い星さ、揚げの明星だべすか。はあ、ああ、いい夢見だ。うまくんだったんすか。おら、種まで行って水飲んできたもさ。もうは明るくなりかかったな。草芽できたもん。ああ、いいな。北上の野原、雲降りで、まるで沼みてえんだ。ああの伝統は水沢並みが。町の人だぞ、まだまだ似てらな。ああ、寒い。さあ、座って寒がってるより始めるすか。ほっ